家啊听着家己下口做无关系的，敢是讲话的时阵应该要先紧调。会倒倒，会倒倒，会倒倒，即马咧看安怎？啊，安尼？你敢会听着两个声，还是就是下口敢就算是两种声？应该毋是，即马时间5:01，欢迎大家来到律心的，无下班，我陪恁下班的活动。啊，我会当毋免听家己，安尼恁敢有听着声？安尼，莫紧张啊！啥物啦？无ending啦！哇，气死！我呢？今仔日，好，安尼应该较起来一点。安尼，互倒仔食去啊！安尼，我即摆要创啥？系啊，5点是巴肚枵的时间，毋是9点嘛是巴肚枵的时间。我就到大家，大家いていいよ。我今仔日啊，原底是要练即条歌，毋过后来发现，敢若是之前无练过，毋过因为介绍，就等下段互大家听。我敢是应该写我今仔日有啥物歌啊？煞去。莫写，袂晓写莫写。会笑，软耳孔，对啊，我毋知，虽然，但是我头早本来要讲，听起来就足疼，毋过你加油，听起来就足疼，安尼敢会就是愈疼？我毋知。下课喽，恭喜阿轩，下课喽！迄只鲨鱼毋知影有偌济人的喙烂。我今仔日有排迄落呢，pancake，伫边啊，是125的。上次下晡5早，今仔日吼，我嘛是思考即个问题，思考足久的，就是毋知影到底是讲早安毋对，讲暗安敢若搁伤早，讲午安搁感觉已经过中昼啊。所以我决定今仔日是讲下班9早，对，无樱桃啊。今仔日的樱桃输起来。若无你一直讲樱桃是我食去啊，我住倒位我，卡豆腐，Mikey，卡豆腐，卡豆腐的意思是无？粗见面，哎说，我的卡普，毋是卡普，这是用卡普还是 cap？ 毋是重点，就毋是我食的啊，这才是重点。头一条歌，今仔日准备，我莫讲我拢总准备几条好啊？时间到就结束。
差不多，我就是想讲，其实，我还是听我家己的声较好。安尼，有啊。即摆下骹吼，来，即个电话09000000000000。2摆讲无共，袂要紧，敲即个电话就会敲袂通哦。所以我要开始唱我的头一条歌，就是我决定莫讲我今仔日有准备2种歌，一种是歌，另外一种是歌，无一种是台语歌，敢若一条，另外一种是日语歌，有 bra bra 条，即条是无言花，我。应该会使，安尼你大敢会听袂着？若会，我就甲我的麦克摇较远咧，安尼，有，滋，安尼敢会伤细声还是伤大声？竟然有即天，是比平常时较细无毋对，是确实是，应该是。是这样吗？毋是我讲今仔日是下班5早。安尼敢有较大声？毋是，开家己的敢毋听，因为有 echo 的关系，所以我会伫唱后一个音的时阵听到我的中一个音，所以我一直听到我家己的声。我决定要甲我决定我咧认真
搁一摆，搁一摆，头拄仔无过啊，就是我等下开始喊声，大家晚安，大家晚安，大家好，欢迎大家来到今仔日的热心广播电台。我头拄仔绝对无唱歌。即摆才要开始啊吼，搁一摆。原来今仔日的练歌是练心莫笑是无？搁一摆，搁一摆，对，坏啦，袂使，若有听到其他的怪声，请一定爱甲我讲，就是好，导演，准备，卡倒。
哈叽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 ，耶！过去暗安，啊就暗安，毋是今仔日到底伫海神结束进前，敢有法度改过来叫做下班狗仔咧？过去下班狗仔，啊就下班狗仔，结婚下班狗仔，可能下班狗仔。头拄有人唱歌，雄雄互着心的笑声拍断，一定是安尼啦！哎呀，等着心理界的人伫人唱歌的时阵，甲人拍断啊！好，大家我甲恁讲，即条咧就是今仔日咧，哈，即条咧就是今仔日上完整的一条歌。所来就是认真咧练歌，大家。有另外一条吼是，应该会使，毋过无介确定，是老歌，我之前唱过，最近搁唱起来是一条日语歌，毋过即条，敢有人要叫看麦？最後のキスはタバコのフレーバーがした。タバコねタバコ今仔日敢有タバコ？即马虽有有タバコ，有タバコ，笑声有感染着啦。最近毋知影是安怎讲话的时阵啊，拢会就是家己喙指甲就会变着无感染着。今仔日暗顿要食啥？毋知影是安怎，雄雄介意甲话家己头前，家己上头前。It's good，即条歌咧，伊互我造成我的困扰的部分，造成我困扰的部分，就是因为是日语歌，有一个汉字，我就袂晓读，所以若是等下我有读毋对的所在，也是讲袂记得安怎唱的所在，大家才提醒我。我就认真来练即条。最近出一个，毋知是电影是无？伫 Netflix 顶面。哈斯可以，毋是啦，迄是电影名。哈斯可以。First Love， 唱甲烂去，嘛无烂啦，唱甲就烂是有影，毋过。即条嘛是吉他，等下吉他的歌，就是卡啦，放卡啦。想讲，就是下班的时间应该是需要听较轻松快乐的歌，结果我静静的拢是即种物件。对呢，今仔日真冷，今仔日真寒，所以大家爱记得晒衫，听讲会愈来愈寒哦。会说，准备要来穿迄个白毛衣啊，就是迄种有足奇怪的圣诞图的迄种物件。好，想到赛车，毋是赛车卖火哈。请大家若是有咧赛车，还是咧骑车的人吼，你着听就好啊，毋通就是毋通回讯息哈，等着注意安全。即条安怎说较好咧？OK，文创阿慢狗仔。
对，车就是好好啊骑车哈。好，啥物无法度转啊？キスのタバコフェイバーがしたに学で切ない切ないか想到是 G 啊，切ないか会不会忘记？我录唔对。明日の今こにはあなたはどこにいるんだろう誰を思ってるだろう奇怪，有个所在敢若怪怪，我确定是我的问题啦。哎咻，来看倒位怪怪哈。伊嘛，毋是啦，伊嘛，今仔日开到7点半，毋是因为唱甲足奇怪，所以就想讲，倒位奇怪咧？今仔日是练歌会。讲话，キスはタバコのフレ。想到是林志美。哈，等，无听过这条歌。若是你无听过这条歌，我就要怀疑是我，就是唱到骄傲啊！食暗顿哪看？等恁食饭饱，我就要来食暗顿啊！对，初恋，伊最近毋是有出新的电影，敢有人看？听讲配乐足好听的，啊，配乐就是即条。原来，我足惊我家己歌词嘛定呢，我决定要去找，就是伊的歌词。决定要去找伊歌词，足紧，敢是一种英语？听起来足像英语呢。对啊，听讲足好看。毋是即条，毋是即条。First,哦对啊，因为出迄个放伫 Netflix 上面。Netflix。First love. 毋是啦。
朋友最重要，你爱伊，我嘛爱你。哦，虽然你的朋友是你的朋友，毋过，毋过我嘛爱你。请大家就是伫这冷天吼，坚强的活落去。哎煞哎煞哎煞！这条是迄个啊，老师甲学生谈恋爱的电影的歌，大家敢无看？真好看呢！迄当阵就是。香り触れ沸かした明日の今頃にはあなたはどこにいるんだろう誰を思ってるんだろうYou are always gonna be my love。哦，伊才有迄个呢，迄个对，哪若可？伊嘛是有迄个呢，写日语的标音呢，写，然后我叫伊唱看觅。You are always gonna, you are always gonna be my love。いつが无人迄个人，歌手叫啥？迄个卡唱甲足标准诶。哦，恭喜Ruby。You are always gonna be my love。いつが誰かとまだ恋にと。哦。恋に落ちても I remember to love you tell me how you are always gonna be the one 今はまた悲しい love song 新しい歌歌えるまで毋是，哎呀，逐摆拢家己破坏家己的气氛，哎呀，我头拄仔练我的迄落网站，结果练毋着边，练为歌词迄边。立ち止まる時間が動き出そうとしてる忘れたくないこのわお明日の今頃には私はきっと泣いてるあなたを思ってるだろう
inside my heart いつもあなただけの場所があるからI hope that I have a place in your heart too あ、有啊滴滴滴滴嘟滴滴滴滴嘟敢若头前尔后摆想要来耍一个游戏，就是后摆才讲，等下才讲，即摆讲，好，即摆讲，你袂调。我想讲，就是会当来耍一条，比如讲，我毋捌听过的歌，啊，着等伫一个，就是可能表单内底，啊，着逐个投，逐个做你投可能我无听过的歌，啊，着放伫表单内底，啊，啊，我着汉神的时阵，可能开2点钟，毋是，就是开甲迄条歌连起来，敢是听起来真好耍。好，就安尼决定啊，甲即摆有听到的人讲，即摆有听到的人，就是会当先得到即个消息。其实无啥物好。You are always beside my heart いつもあなただけの場所があるから I hope that I have a place in your heart too Now and forever you are still the one 今はまた悲しい新しい歌歌えるまで生气，哎呦，夹起来，哎呦，敢无遮悬？你爱确定呢？你爱确定呢？你讲升半音后壁？无代志，看毋着谱啦。You are always gonna be my love いつか誰かとまだ恋に落ちても I remember to love you told me how you are always gonna be the one また悲しい love song Now and forever ，C D E C D E 啊，想怎？敢知毋是即个 E 啊 ？C 哎，C D E头一嘛，即个字是立ち止まる時間が動き出そうとしている忘れたくない言葉忘れたくないことばかり明日の今頃には好バイバイローディンセリオ私はきっと泣いて
该会使哦，应该会使哦，使啊哦，使啊哦，听起来就像别个的话，应该会使啊哦。我试这是安尼试还是安尼试？好，试看觅。今仔日，对呢，今仔日是大家 Valentine's Day Happy Happy Valentine's Day。逐个月14号拢，我今仔日中昼啉可可啊，敢算是巧克力豆？一下。啥物就心意啊？明明就是世界语言。慢点。唱歌唱到要无气。因为我即摆门窗，我昨摆较神的时阵门窗拢关起来。最近是天气较冷，所以就无转迄个电风。我有一支细细支的迄个循环的电风。平常时若是无开房间，就会较翕一点。毋过伊即摆要歹去啊！伊若袂转吼，我就是甲拍拍。拍拍好转。我嘛家己一个人啊，毋过我有咖喱翁。即摆是要就是随速配是无？胖哥暗暝牛早，毋是哪不来下班牛早，初见平安。应该毋是初见啦，毋过袂要紧，今仔日初见嘛。借口规大堆。好，即摆来。キスはタバコのフレーは下に楽で切ない香り明日の今こにはあなたはどこにいるんだろう誰を思ってるんだろう忽然之间大气 You are always gonna be my love いつか誰かとまた恋に落ちる我决定要想我无甲我的尾巴摕落来，无怪我想讲，无，甲大家差不多啊，差不多像大家啊，对无？毋过输家咧一点仔，我袂记得甲我的尾巴摕落来，所以讲我敢若特别悬。无要紧啦，练歌嘛，搁一摆。どうになせるよ。キスはタバコのフレーバーが苦くて切ない香り
红茶嘛紧来哦。時間が動き出そうどうしてるわ忘れたくない忘れたくないこと忘れたくないことばかり忘れたくないことばかり明日の今ここにはあなたはどこにいるんだろう誰を思ってるんだろうYou always be inside my heart いつもあなただけのこの場所だから I hope that I have a place in your heart too Now and forever you are still the one 今はまだ悲しいlove song 新しい歌歌えるまでYou are always gonna be my love いつか誰かとまだ恋に閉じても I remember to love you tell me how You are always gonna be the one まだ悲しい love song Now and forever嘟嘟嘟嘟希望就是咧，若是真正有人就是若骑车是若听若做工课，莫吐血。咿呀，吉他，其实嘛无足久无弹吉他呢，就是即阵仔拢阁有咧，拢有甲逐工哪伊哪伊，哪伊哪伊是袂吐血的意思是无？哎，什么的呢？不是まだ。ちょっと待ってね。待っててね。よっしょ。好，即马就到。甲吉他，我头仔要讲吉他的歌，搁想着吉他，对，bra。よっしょ。安尼我讲有听到家己声，无好。さよならは，对，我想想到一条歌，毋过我袂记食，就是我袂记即条歌是啥，Google 嘛听袂出来我即条歌是啥，所以我需要大家人脑智慧。
这条歌是安尼唱，是一条日语歌。其实查歌词应该有，啊，毋过目前还袂查，但是伊是安尼唱。守ってたいなんて一切が幸か登って一回目になって心をしてもきっと違うけどついてしまったそうな慣れた孤独が隣に届いならばそれは必要はない信じてる必要もない連載を続け我感觉我唱甲足完整，就是足完整是几大段，应该是一段。哦，哈，这条伊叫做奶奶，我唔知呢。我一直咧想这条歌到底是啥。啊说。敢若毋是，恭喜阿酸！后一条，即摆有3条，恁想要听，就是较快乐的歌，还是较快乐的歌？毋过目前是，就是咧练习，所以嘛是加油加油安尼。啊，那安尼咱就先来迄落好啊。ないものねだり、ないものねだり。かなぼん诶，希望音乐莫上大声。敢莫上大声？音乐的无。下班是快乐诶，耶！恭喜大家下班。这条歌迄阵我甲你俩讲，我足介意。你可以甲我讲，这条歌足浅诶。你这讲话很记忆版诶，迄个碰上，记忆，超过记忆诶碰上。恁头一摆听到这条，歌，就是我的迄落啊，就是新版本的。我甲头拄仔唱过的歌写落来好啊，感觉嘛是写一个好啊。慢点呢，头一条是无言会，毋是无啦，无言。会，头第2条是啥 ？First love， 我莫用怪怪的色，我用透明的，毋是透明，用透明的字。说，一直打电话给妈妈。我跟妈妈，无咪，噔噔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 ，这条是啥？我说，敢会上大啦，但是先，啊哩，放伫我的后壁。一直打猎，经一个肤色，互伊较深咧，啊，毋过较透明咧，安尼，安尼敢袂使？应该会使啊吼，反正若是看袂清楚才甲我问。希望我莫唱甲上歹听，互大家拢无想要去听。顽强。一直打的。
条歌，足特别的，伊是一个人唱两个人的歌词。就会开始后悔。下班搞砸。哦，到底是要讲到什么时阵？僕の心がここに取られゆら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 君の心未来僕の心わゆらゆらゆら君の心ゆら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 僕の心風に吹かれてゆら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 君の心下班熬炸，耶！成功！練一個，いつだってわがままばかで子供みたいね。君だってないものねだり何が欲しいの教えて。你就人性的，敢若一个囡仔同款。你到底想要啥？你紧甲我讲啊！哪里が欲しいの？教えて！あっち見たりそっちを見たり美人が好きなのね。你该水果女王哦，美人が好きなのね。君だってさっきのカフェの店員さんがタイプでしょ。教えて答えて。君だってさっきのカフェの店員さんがタイプでしょ。答えて。介意水果女啊吼，大家拢介意啊，我嘛介意啊。あっち見たりそっちを見たり美人が好きなのね。君だってさっきのカフェの店員さんがタイプでしょ。答えて。啊，你说我们搞炸，放弃不要紧。哎呦，下班搞炸，无论你有去上班无？对。这早就是
真正是爱抓就准。哎呦，看这两句会使无？ありがとうね。教えて。啊，这头一段。刚刚的放假了，大家。这个还很干。灯是，等我发现我无看，毋是，这个安尼，毋是啊，一九，毋是，因为我即摆发现我看袂到我下骹的迄落呢。啊，这个是金鱼呢，初见平安，欢迎你来巡礼。我知伊定定甲柯巴亚是做伙耍游戏嘛。Hello， 今仔日是就是我袂错过的练歌时间，哎呦。噔，啊好，是倒一种灯？倒一种灯？哦，有可能是，敢是这个声？谁？敢是这？若是这，确实是我咧测音乐，就是那个，是比如讲我测过去，放落去了后，爱一时啊才会出现是无？才有音乐是无？我来想看觅有啥物方法，敢若无？应该讲，人声嘛无去，那呢我即马比如讲安尼，我讲话，我测音乐，安尼敢好啊？安尼敢袂好？好，即马好。
算我我甲音乐切掉。哎咻哎咻哎咻，看歌词来练一下，哈。さっきから聞いてないでしょ私の話。私の話はさっきから聞いてないでしょ私の話さっきから聞いてないでしょ私の話ねえねえ聞いてねえねえは是不是さっきか私の話喂麦克我さっきか等下我会很我迄个开讲时甲这个讯息さっきかさっきか什么会さっきかさっきか不是啦さっきから聞いてないでしょさっきからおやばいでしょさっきから聞いてないでしょ私の話ねえねえ聞いてよねえねえ聞いてよそこのドーナツや来週オープンだって你这摆讲了我规头壳拢是三支卡做你足够听呢さっきから聞いてないでしょ私の話ねえねえ聞いてよそこのねえねえ聞いてよねえねえ聞いてよそこにねえねえ聞いてよそこのドーナツや来週オープンだってさっきから聞いてないでしょ私の話安尼我就想着顶下女比甲我画做粗心女来，无啦，袂辛苦，恁较辛苦，恁爱听我伫遮撒吉卡啦，下班搁爱听这，先甲歌名拍起，这条歌原曲真正足古锥，所以大家会当去听。我听朋友。毋是粗心啦，虽然讲是啦，就是互大家看女比话，一笑，安尼，你看，女比话好我，先看你家，那以后我练歌就来开台。咱三支卡伫倒？看着。さっきから聞いてないでしょ私の話。你为拄则都无咧听我讲话吼？ねえねえ聞いてよそこのドーナツや来週オープンだって。我甲你讲，对面遐有一间电烤胖店，后礼拜开幕呢。ふたりでふたりで行こうと思ってたのにさっきがさっきから拄则迄个さっき但是
さっき卡就好笑。唔是，哪有，这是歌词，歌词。さっきから前段还蛮有赞，会看这两句对会起来无？我是暂停创啥？好等，拜，跳出去。需要練習。二人で行こうと思ってたのに。应该是安尼。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろと思ってたのにな。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと。我敢会当偷听原曲？我是调查原曲的音量。我安尼，喂，慢点，好，原曲无介大声，好。好，連れてってやろう。連れてってやろうと思ってたのにな。医生好班快乐，恭喜你好班，啪叽啪叽。是二人で对，真正就亮的，真正就亮的。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと。連れてやろう思ってたのにな。应该是安尼。二人で行こうと思ってたのに。二人で行こうと思ってたのに。二人で行こうと思ってたのに。二人で行こうと思っていたのに。来听一下伊第时阵敢有听。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと思ってたのにな。好，应该还是起几个。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと思っ
哦，你是讲毋免放出来是无？我是讲耳风啊，我拢是为共一个所在听出来。哦，对呢吼，是，所以我等下应该爱，我咧听的时阵应该爱安尼应该就无啊，应该无，试看觅。あああ、二人で行こうと思ってたのに。あああ、連れてってやろうと思ってたのにな。安尼应该无听到对无？安尼无听到完唱对无？有的。这句应该会使，试看觅。無代志啊，無要緊，無要緊。さっきから聞いてないでしょ、私の話。ねえねえ聞いてよ、そこのドーナツや来週オープンだって。さっきから聞いてないでしょ、私の話。ねえねえ聞いてよ、そこのドーナツや来週オープンだって。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと思ってたのにな。哇塞耶 ，long time no see you 呢。这个么看着你。就还是女朋友的，因为头拄小叔公就像咪裤咧练歌，搁咧调音的感觉。蛤蟆噶，我冇想要食蛤蟆噶。啥你妈妈你阿蛮搞早？喂，今仔日毋是迄个笑面，就是今仔日毋是你平常时会用的迄个笑面。这段来试看觅。有啦，八角心，无八角心，倒有八角心，哈，含八角啦，毋是八角啦，你才八角啦，有啦，我だけみたいに揺れてる，揺れてる，好。我嘛要食鸡汤，胃头来到遮应该毋知影会使袂，试看觅哈，试看觅，爱笑。
前嘛有一句呢，头前迄是倒位啊？无练的遐。ゆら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 ，ゆら就是海来海去的意思。ゆらりゆらる，ゆらりゆらる。迄是啥物歌诶？无记者，无要紧。ゆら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 ，君の心離れ離れ。ゆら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 、二人の恋は自由に舞っていく。ゆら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 、綿毛みたいに揺れてる。这是一条快乐的歌，敢说是快乐的歌，就是较歌，伊毋是轻松的歌，歌词嘛毋是足轻松的歌，毋过就是咧，有淡薄像两个人咧斗喙鼓的迄种，我想到的歌是迄个，顾着一尾旋流鼓，阿公啊要煮咸，阿嬷要煮食的迄种感觉，就是对，ゆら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 ，好，ゆらゆらゆら，好啦，不打，我袂看球，好，我就是想讲后摆迄落啊，迄落叫啥？若是有做伙看电影，会当陪着心做伙看JoJo，由伊第一季开始看。头拄仔是ゆらゆら啊！我发现我应该甲我的迄个镜头放正手边，因为我歌词拢伫遮看。JoJo，安尼面较正。哎呦，安尼，看这，大家拢无看，哪呢？大家拢无看，大家做伙看。ゆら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 、僕の心風に吹かれて。ゆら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 、君の心離れ離れ。ゆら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 、二人の恋は自由に舞っていく。ゆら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 、綿毛みたいに揺れてる。さっきから聞いてないでしょ、私の話。ねえねえ聞いてよ、そこのドナツや来週オープンだって。二人で行き、二人で行こうと思って。二人で行こうと思ってたのに。連れてってやろうと思ってたのにな。我嘛想要交朋友的暗顿。是讲我要甲你分享一件代志，就是我的麦克啊下骹是金属的，就是伊的迄个放伫桌仔顶的物件会做，就是固定伊，互伊当徛伫桌仔顶的是金属的，是圆圆的一个金属的。我逐摆手若是捂伫顶面，拢会互电着。毋是三支骹是圆圆的，我嘛毋知影，就是伊嘛毋是足大力的电着，就是一点仔擦，我一开始了总讲是，就是有狗遐还是啥物货，结果原来发现，就是最后发现是，我就一直摸，一直想，到底是安怎？结果发现是伊的迄个，伊敢若会电人。所以我毋知影安尼是，毋是，就是有淡薄麻迄种，淡薄麻，毋过我嘛毋知影到底是倒位咧漏电。我即摆咧摸，即摆无呢，天气亮就无啊，敢会？我毋知，好，袂要紧。若是电着，才甲大家分享。毋过伊会麻呢，心电心。是其实我的麦克的电是我互伊的。
就心红电心是电心啦，电心啦，毋是我电伊啦，毋是我甲电啦。君だって何も何が教えてあちみだりそちをみだり。希望即摆过会当，就会当。我嘛毋是路呢，伊就是我有伫顶面，是有伫顶面。哦，点。我毋是点着点心，无要紧，等下麻烦你解说。あちみだりそちをみだり美人が好きなのね。希望即摆过吼，袂使啦，我敢用电啊，毋是啊，等我是讲，因为伊敢若这是伊原唱的下骹原唱的，这我毋知影要安怎讲呢？哦，点心。毋过三支骹就足惊伊倒去，这是伊原唱的，我想讲好啦，就莫甲换。起码哼。
敢是后一条，还是即条？应该目前即条，会使。虽然讲头拄最后一段有一寡卡在ゆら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 僕の心風に吹かれて。頭一段。ゆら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 僕の心過去にとらわれ。ゆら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 君の心未来に消えて。ゆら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 僕の心。ゆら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 君の心。ゆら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 僕の心風に吹かれて。ゆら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 君の心高く舞って。就是最後一段。ゆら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 ブラ耶！那咧后一条，应该我感觉今仔日应该袂赴练2条。那咧恁感觉爱练慢的迄条，还是紧的迄条？毋过紧的迄条可能练袂了。毋过若练袂了，就是我家己练，还是后摆才搁开，才开一摆，才搁继续练。我咧想要练，安尼就无好耍啊。一条是好きな人がいること，另外一条是タバコ。我较介意恁啊，做无神的咧讲你了。毋是我头拄仔本来就有要讲，我原底就有要讲，就是想讲，有一条是もし5分前戻れるなら何をしますか？私は先の返事もう一度したい。另外一条是，另外一条是，昨日の夜から君がいなくなって。你24点钟。夜から君がいなくなって24時間経った。2条我拢袂使讲但是讨论要练倒一条，就直接讲到7点半，直接讲到7点半。もし出会っての日に戻れな。你讲讨论到7点半，今仔日练歌时间就到，无，莫有要讲话。倒一条好咧，还是我拢先来摸一下，就是。无爱安尼，才无。好，阿酸加油，上课加油，拜拜。
头一条。第二条。好，这条真的足好听，头尾迄条嘛足介意。哎呦，袂记一开始啊！你是讲头拄迄条哦，卡拉蹦迄条。One two，噔噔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 ，迄条敢是安尼唱？敢是还袂下班啊？不是，下潗敢是还袂上班？好啦，我决定先来读仔课好啊。讲遮尔久，万次，无，明明就无，副歌尔啊。哦，原来所以是还袂下班，还袂上班对无？万次伫倒？我当咧偷听。无，哪有万次？哪有万次？就爱甲你讲较早。昨日の夜から君がいなくなって24時間が経った僕はまた一歩も外には出れない啊，若无诶，就真正无好，真正无啊！我头早就咧听 MV， 我系啊，那安尼我就无确定啊。我都唱到僕を見ててよ，我都唱到
万处啊！万次，听到啊？万次，听到啊？即摆我听到啊？想到调个这凶谁啊？好好好好好，来，会使，来，来。One two，是，毋过原曲真正有啊，所以头前两个补补是万处的意思哦。One two，好，one two，哎，想到真正有啊。最后迄句，因为我会记得伊停伫那伊，哈，那你敢要搁一摆，完错。互你改哟，互我偷听原曲。僕はまだ一歩も外には出ていない。僕はまだ一歩も外には出ていない。哦，这真正是节奏的问題。僕もまだ一歩も外には出ていない。マイペースで欲に没する君のことを思って，好，应该会使吼，头一句，应该我们一直万次啊吼。僕はまだ一
抓袂着音，搁一摆，もう一度。5分，哇！都位啊，这已经是眠。僕，卡来上来，好，我等下，安尼好，我等下瞧一下。僕の言葉、僕の言葉。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たいだ眠たい時に体温が上がる。眠たい時に体温が上がる。眠たい時に体温が上がる。キス。僕のことは多分まで。キスはパンケーキ。僕のことは多分君が夜知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めがキスは短めが好きでこともキスは短めが好きってことした字まあし。
好好啉茶，上大喙要互见死。僕のことは，哦，伊话足好听呢，搁一个。僕のことは，我敢若会晓话。僕のことは、多分君がよく僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスキスは短めが好きって子供。キスは短めが好きで子供。キスは短めが好きで子供。僕のことは僕のことはが音が近い。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めが好きでこっちか。我一定是调工的。等。その時思った。僕は君のこと什么时阵来表演哦？我嘛唔知。我嘛唔知。这君に多い日。好，什么时阵才会当？还有半点钟，不要紧。その時思った僕は君のことどれぐらいわかって已经那都搞笑诶，系啊。僕の言葉は僕のことは无啦，毋是可能后摆开一个验收的歌会啊。僕のことは僕のことは多分君がよく知ってる。我要甲伊关较细声咧。
僕のことは多分君がよく知ってる。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。好き好き好きすキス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 。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。好き好きいて好き大好き大好きみんな。僕のことは多分君がよく知ってる。イェイゲイタン。眠たい時に体温が上がる。キスは見ては我是被公布啊，想到困扰。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めが好きで子供好，跟差不多2摆，应该这段会当，这3句会当倒入去歌词哦，倒入去歌内底哦。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めが好きで子供はあ僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めが好きで子供来一看麦我会緊張。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がる。キスは短めが好きで子供なんだろう。好多上面两个公婆听着。这条歌是安怎会当这么好听？
过伊个拍真正无好掠，就是伊个伫一寡平常时看到遐个歌词袂停落来的所在，停落来，对啊。僕のことは多分君が我嘛想要去食饭，等下就要去食饭，7点半就要去食饭啊！大家，安那慢搞早，好，我会加油，一定加油！哎呀，僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がるキスの短めが好きでこともその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんやかその時思った僕は君のことどれくらい分かったその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろうキスは不是その時思った僕は君のことどれくらい分かってただろうどれくらい分かってたんだろう僕のことは多分君が多分僕の唱唔到算了啦僕のことは多分君がよく知ってる眠たい時に体温が上がるキスは短めが好きでこともその時思ったその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろうこの前って白去加会加較較順利その時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろう一番最初后边迄段这条明显较难较困難僕のことは多分君がよく知ってる眠たい時に体温が上がるキスは短めが好きでこともその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろう一番最初に浮かんでるのは君の好きは
タバコの名前。我决定今仔日练到遮，就是练到即句。敢袂当叫你阿宝？敢是初见平安？迄是啥？迄是啥？我即马，嘿，三叔，阿妈熬早。袂啦，袂，有来拢袂晚，袂晚啦。巴肚枵咧上晚，晚，一晚两晚，一晚两晚，三晚，你要食到底是几晚？昨日の夜から君がいなくなって头前敢练了啊？啥怎感觉头前嘛无来唱到遮看卖？嫌嘞，阁袂记即放音乐啊，大家。よいしょ。等下哦。僕のことは即摆咧做工课，辛苦啊，紧食饭，食饱饱。好，1 2。试看卖。昨日の夜から君がいなくなって24時間が経った僕はまだ一歩も外にはでき能够安尼想怎有过？对啊，头拄仔能够安尼，等下林冠生要开台，所以我袂当超过时间。
ふふふ。比一开始好讲这样嘛。毋过后壁对，差不多超过5声。对。僕のことはイェイ僕のことは多分君がよく知ってる。よいしょ。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がるキスは君が目が好きでこともその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろう。一番最初に浮かんできたのは君の好きだタバコの名前チク一番最初に浮かんできたのは君の好きなタバコの名前じゃー啉茶。よいしょよいしょ。こっちばい。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がるキスは短めが好きでこともその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろう。一番最初に浮かえてくいたのは君の好きなタバコの名前。もっとちゃんと君を見てればもっとちゃんとって言いまくな。好整家。对一下音乐。妈的。这个要看，哎呦。電風が開始カカカカ。所以個電風禁掉。好，好，對音樂。僕のことは多分君がよく知ってる。眠たい時に体温が上がるキスは短めが好きでこともその時思った僕は君のことどれくらい分かってたんだろう。一番最初に浮かんできたのは君の好きなタバコの名前。もっとちゃんと君を見てればもっとちゃんとって今さら気づいても遅いな。は
看练一个头前。啊！好啦，其实嘛无遮尔伤心，应该。哎呀，我都会袂记这到底是啥物时阵要切？巴肚枵啊，一定是。恁敢拢食饭啊？我等下嘛想要汉堡干，不过有买菜爱煮菜。头前，我偷听一寡头前的，然后搁唱一摆。对啊，爱，袂，会，一定会，一定会。所以，待ってね，待ってね。そう。夜から君がいないくなって24時間があって你要慢狗子是你可以来マイペースで欲に没する君のことを思って5分早めた家の時計もう意味ないな5分早めた家の時計もう意味ないな搁一下早めた家の時計もう意味ないなもう意味ないなベラン僕を気遣ってベランダですれたけな好应该会使，我有记去开音乐啊，大家。到副歌头前。昨日夜から
间会当讲一百。对，Felix 上班搞炸，医生欢迎你回来。上班搞炸。感觉搁一届，也是转去有啦。也是等咯。好，我已经决定。不是，等。好，来有啦一个好啊，快乐的结束。就是等下冠生要唱歌啦，大家当去听冠生唱歌。One two。いつだってわがままばかで子供みたいね。君だって何も何を欲しい走回过来，哎呀，天哪！あっち見たりそっちを見たり美人が好きなのね。君だってさっきのカフェの店員さんがタイプでしょ。哎呀！ゆら僕の心風に吹かれてゆら君の心離れ離れゆら二人の恋は週に待っていくゆら輪だけみたいに揺れているやばーパパ的名还会藏起来等ねさっきから聞いてないでしょ私の話ねえ聞いてよその井戸夏や来週オープンだって二人で意気込むと思ってたのに連れてってやろうと思ってたの终美过来了ゆら僕の心雨に降られてゆら君の心離れ離れゆら二人の恋は宙に舞っていくゆらタバコみたいに燃えていく哇30分啊，大家，那呢，咱就伫这个音乐声中吼来讲这个暗安阿楚，biu biu，我们专接互冠生啊呢。然后我们开始讲啊，若是你介意今仔日的汉戏，你会当试下较会赞；啊，若是你以后搁想要看到就新，你会当试边仔的电话甲铃啊，明仔载我无法度嘛。明仔下暗有画图台，拜托大家来陪着新做伙画图啦！我真正是袂晓画图，真正会害呢。要画迄个叫啥？画也是上一寡歌，迄个叫啥？我咧赶紧，毋过讲袂出话。Discord 内底的表情符号啦，若是你有想要，就是甲着新做伙佚佗，你会当加入 Discord。今仔明仔载就是朋友的最后一天等下，拜托，足紧的，这我有暗安搞炸，下班你啦，我要看呀，我要接去冠生遐，等下朋友咧，拜托，互我讲朋友吧，无，这种不是串。我即摆这么紧张，伫倒，甲表讲感情无好，平常时好，平常时看歌都结束啊，等下，袂好，哎呦，これ，
我讲，嘿嘿嘿，朋友，朋友，哎呦，朋友的人格内底，佮有应该佮有，就是佮有12月的通宵节。啊，虽然12月已经过一半，啊，毋过应该佮有几场表演，6场、4场、8，我毋知算，就是无啥会晓算。好啦，啊，好，无代志，我交代了啊。大家当去冠生遐听伊唱歌哦，冠生遐应该有开啊，对不？等下啥我无看到冠生开，啊是，无要紧，啊是我等伊开。